着いたぜ。さて、あら、興味がない。おいおい、ああマジでさ、さて、ああダメしか出ないぜ。いや、あいよ、感謝する。そなた。まあ。トロンプール様。あの商人の男、ここで待っている。どういうことだエル。大勢だと警戒される。私に任せろ、考えがある。おお、旅の方、リンゴが欲しいのかね。結構。私は剣士エルと申す者。ソロン王陛下とお見受けした。お下がりください。貴様ら、何者だ。私はエドラス王国の剣士。ソロン王陛下に進言したい。危害は加えない。武器を下ろせ。剣士殿、ご名答、話を聞こう。私がアルティニアの王、ソロンだ。
それで。ソロン王陛下。なんと。では、私は祖国の平和を願っているだけです、陛下。そして それに、だが、しかし。そなた、ああ、陛下、私が信じるものを信じぬのか、面倒さ。さあ、失礼いたします。おお、これはなんと美しい。その美を一国の主すら虜となるだろう。陛下。私はこれから大事な商談があってね。
無事にそれを終えたら一杯ごちそうしよう。はい。シャルル、どうした？口が開いたままだが。女神だ。陛下、国の命運を握る階段の前ですぞ。落ち着け、メンドーザ。国の主たるもの、何時も懐の深さが寛容だ。三国の王はそうして互いを受け入れてきたのだ。今日まではな。さて、お出ましか。我が王は参りません。私は使いのセロと申します。どういうわけかお聞かせ願えるかな。帰国アルティニア、リーベン、そして我がエドレス、三国は不可侵条約を結び手を取り合ってきましたが、我が国の力はもはや帰国らを上回っています。公平な契りを結ぶ理はありません。ほう、では何を話しに来た。我がエドラス王国へ下りなさい。帰国を平頓し、オルステラを滑る礎とする。それが我が王のご意志です。さあお答えを。帰国の考えは承知した。だが嫌だと言ったら。王は予見していました。貴公の愚かさをね。王のお答えはこれです。初めから私の首を狙う腹だったのだろう。陛下、お下がりください。カファード！バカな！アルティニアが誇る剣士を！ほう、この程度で？帰国の力が伺い知れますな。そこまでにしてもらおうか。アルティニアを愚弄するのは。表へ出られよ。酒場を荒らすのは水客の仕事だ。死に場所はここでよいのですか。はて、誰の死に場所かな。私は強いですよ。我が王が帰
公の首を取るため選んだものです。そなたな、どうかこのソロンに力を貸してくれ。無駄なことも。剣王ソロンはここで死に、歴史は変わる。すべては定めなのです。さあ行きますよ。この誇りにかけて負けられねえな。よっ、はい、よっ、決めるぜ。それ死に場所、ここでよいのですか。どうしましょう。お任せします。あとは頼んだぜ。やつ、私だからね。容赦はしません。俺がやる。ベルト、いい手応えだ。風を切る。力を届けます。暗き愛、容赦はしません。さて、どうしましょう。見極めてやる。見守っていて。よし、メルト・フラムダガ、豪華な歌を聴かせましょう。暗き刃を。あとは、おりゃ、俺の目に狂いはなかっただろう。今ならいけるぜ。これが私の覚悟。すべて打ち抜く。あとは頼んだぜ。一旦引くもって、闇を払う。心を生み出します。あかんのか。確かに我らに耐える力を。どうする。出番ね。任されました。始めよう。いいぜ。我がエーバス王国を下ります。メルトフラムダガ、豪華な歌を聴かせましょう。暗き刃を。あとはウルトスパイク。どんな踊りがお好みですか。私が。いりゃ、全てを救うために。メルト、おしまいだ。ありがとう、私を楽しませてくれて。ぜえ、しくじるとは。ご無事ですか。うん、礼を言う。そなたらがいなければ危うかった。陛下、大変です。あちらから。イーデン王国軍じゃねえか。なんでここに。大方の予想はつく。ソロン王よ、降伏されたし、我らがリーベン王は貴殿の首をお望みだ。さあ返答やいかに。そなたらは逃げよ。アルティニアのものではないのだ。命までは奪われぬやも。さあ急ぐのだ。
あんた本気か、旅の方。私も戦おう。降伏すれば陛下の首は取られ、アルティニアは終わる。見上げた者たちよ、生きて帰ったならうまい羊肉を振る舞おう。シャルン、君は この数と戦おうとは血迷ったか、ゾロン王よ。まあいい、どのみちその首もらう予定だ。出ねえ、出ねえ。何か起きたというのだ。陛下！何事だ？たった今、スカイガラスが知らせを。リーウェンが。最初どうなっている？陛下、どうやら何者かの奇襲を。陛下、お逃げくだ。ラーム最初、何を。丸裸の王ほど哀れなものはない。パーディス三世、なぜ。愚問、まだわからぬ。世はソロン王の首を狙い密談に赴いた。我がしもべが伝えたろう。はじめまして陛下。私はしがない道化師。陛下が信頼される宰相様の姿をお借りしていました。あ、本物の宰相様は土の中です。余が狙っていたのはその首ぞ。パーディス、貴様、我が手の上で踊ったのだ、愚かな王よ。シャルル、
悪いな。幸運。ああ。ソロン王陛下。剣士エル殿、ありがたい。アルティニア王国で会おう。